はい、今回は、新型、日産ノート、グレードが X ですね、e パワーのオリーブグリーンに、試乗してきましたんで、そちらの方お話をしていきたいと思います、ね。まずですね、新しいノートですね、今度はデザインがですね、一新されてね、フルモデルチェンジでね、ちょっとリーフっぽいね、デザインになりましたね。で、意外とこれ大きく見えるんですけども、旧型のね、このタイプにのノートに比べると、ダウンサイジングされてますね。珍しいですね、今時ね、ダウンサイジングっていうのね。幅は一緒ですけども、長さがね、若干ですけどね、短くなってますね。ホイールベースも短くなってますね。はい、あとですね、インテリアですけども、非常にね、これもシンプルでね、分かりやすい、ね、ですね。特にこの、ね、タブレット型のメーターがついてるんですけども、非常意外とこの液晶のメーターっていろんな情報がね、出てきて分かりにくいのが多い中、非常にシンプルでね、分かりやすかったのが好感が持てましたね。ね、メーターとかね、ごちゃごちゃしてなかったです、ね、なので市場でも何が出てるかわからないっていうこの液晶メーターがほとんどですけども、今回はそんなね、ことなかったですね。非常にシンプルでね、よかったです。で、あとね、室内ですけども、このクラスにしてはね、広さも十分でね、決してですね、安っぽくないデザインね、デザインもそうでしたね。で、ここに書いてある、2世代目の e パワーですね。は、今回はですね、至って自然というかね、モーターで走ってるのを忘れちゃうぐらいです。ね、ですので、スポーツとかね、エコのモードにするとワンペダルになりますんで、回生ブレーキでかなりグッとブレーキでね、止まるまでブレーキしますんで、これもかなり、旧型に比べればね、弱くなってますんで、どうでしょう、ノーマルで走ったらもうほとんどもうガソリンで走ってると変わらないぐらいですね。これが、どうでしょうね、褒め言葉になるのかどうなのかちょっとわかんないですね。自然で、普通の今一般の人がね、乗るにはガソリン車から乗り換えてスッと乗り換えると思います。なので癖がないというかね、そんな感じですね。はい、あとね、いろいろこう360度モニターとかね、いろいろついてましたけど、この辺がね、かなりオプションになってますよね。非常ブね、ブレーキだけね、は標準ですけどもね、ほとんどのものがオプションですね。自動ブレーキとかね、安全装備もね、こちらもそうですね、ほとんどオプションになってましたね。はい、で、先ほどもちょっと言いましたけどね、タブレット型のメーターとね、このタブレット型のモニターですね、これも今時な感じで、必要以上に大きくないっていうところがね、コストとその関係が、バランスがいいかな。だね、古臭くもないしね、新しい感じもするし、悪くないと思いますね、今時の感じでね。ただ必要以上にこうモニターが大きくないっていうのも、意外と私は好感を持てました。はい、あとですね、ラゲージスペースなんかも、このクラスにしては標準的というか、十分じゃないですか。そんな感じですね、スペースがね。はい、私が乗ったのは、こういろいろありますが、この、オリーブグリーンってね、珍しい色でしたね。はい、あとね、私が乗ったのはこの X っていうね、上のグレードですね。X。ね、こちらですね。でね、F と S っていうのもあるんですけども、X のグレードでも、ホイールキャップでしたね。アルミホイールついてなかったです。一番
高いグレードでもアルミホイルが重要なんです、ね。まあ、こちらがオーテックのね、バージョンになりますね。はい、でですね、じゃあね、じゃあこの車の走りはどうだったかと、いうとですね、あの非常にね、この車の洗練されたね、走りでしたね。なんでまあ、スポーツとかノーマルとかね、エコでまあパワーが選べるんで、まあ当然スポーツとエコはワンペダルで、そちらの方が燃費がいいとね、ノーマルよりね、だけどもあのね、先代のこちらの方ですね。の方が、まあ、面白かったに面白かったですよね、試乗しただけだね。ホットハッチのようなね、いかにもモーターのね、なんだ、モーターっていうのは発進の時に最大トルクが出る感じが出てね、まあ、ガソリン車とは違うぞ、と、ね、いう感じがありまして、こちらのね、旧型の方が面白さはあったけれども、まあ、こちらのモートはスポーツにしても、まあ、こちらほどの面白さがどうかなっていう感じは確かにありますよね。こちらのホットハッチというかね、ボーイズレーサーのような感じではないですよね。やっぱ品があります、上品ですね、ですんで、まあ過激さがちょっとないけども、まあ車としてはね、いい車ですよね。だってこちらが楽しい車だとしたら、こちら非常に完成度の高いいい車になってます。まあ、なんで、乗り心地なんかもですね、まあ、こっちは、まあまあ、今までのね、まあ、コンパクトカーらしいんですけど、こっちは、まあ乗り心地がいいんですけども、高級車みたいな良さじゃないですよ ね。高級車みたいにふわふわした感じの良さじゃなくて、まあこの、ね、価格とこのサイズのね、このクラスの車にしてはかなりいいですね、一番いいぐらいじゃないですかね。ですんで、このクラスでは、まあ、トップと言っていいと思います。なんで、まあ、フィットもまあまあ良かったんで、まあ、なんとも言えないんですけども、ただ、まあ、トータルではね、まあ、ヤリスとフィットとノートなら、やっぱノートが、一番いいかなと、ね、まあ、車のその性能っていうかね、それではいいかなとは思いますので、ただまあデザインが好き好きありますんでね、ですね、このデザインよりフィットのね、柴犬の方がいいとかね、まあ、ヤリスの方がこう外観がちょっとかっこいい感じもしますね、ですね、まあそれは人それぞれですけども、まあ、性能的にはちょっとやっぱり一番後発だけあってね、かなりこちらの方が洗練されてるなと思います。あとですね、まああともう一つ楽しみなのはですね、こちらですよね、4WD がですね、追加されるということですね。これもね、気になる言葉がですね、これですね、本格 4WD ついに登場と、ね、この本格っていうのが、ちょっとミソかなとかね、まあこう、まあ、雪道なんかではね、まあ、滑った時は 4WD になるんですけども、まあ、こちらにね、カーブとかね、加速とかね、まあ、この減速の時とか書いてありますんで、この辺の 4WD の制御がまあ面白ければさらにね、このノートに良くなるんじゃないかなと思います、ね。でまあ価格はこんな感じですよね。まあ200万円ちょっとから、まあ、220弱ぐらいが 2WD ですね。でプラス、25万円ぐらいでね 4WD がありますんでね、またちょっと 4WD がね、試乗車あればね、乗ってみたいなと思いますね。はい、それではね、今回の、ね、動画は以上になります。